1番線から南空特急329号新潟行き発車をいたします。ご利用のお客様は近くのドアからご乗車ください。南空特急号は途中長崎までにから電車をいたしますのでご注意ください。21番線の外装列車の動かしまります。横方向です。下の1番点検終了です。ドアを閉めてください。